レベッカ、どうして来たの？今日、学校終わるの早かったから。それで、店で手伝えることがないかなって思って。いつもこのぐらいの時間に学校終わってるじゃない。レベッカ、何か、私に話したいことがあるの？どうしてわかるの？あんたのお姉ちゃんだからよ。レベッカちゃんじゃない。今日は検査の日じゃないわよ。店長、お疲れ様です。ちょっと、レビーに用事があって来ました。そうなの？わざわざ私に会いに来てくれるわけないわよね。はぁ。店長、あなたたち姉妹で秘密の話があるんでしょ？ちょうど新米ドクターの放送も始まるし、あなたたちの邪魔はしないでおくわ。店長、ちょっとかわいそうかも。好きなドラマを見るために適当な口実をでっち上げてるだけよ。別に気分を害したわけじゃないわ。そうだ、あの人はいないの？あの人？ああ、あのアイギスのナビゲーターのこと？うん。あいつならスタリのところに行ったわ。あいつに話があったの？スタリと一緒にいるって。ってこと？知らない。あいつが誰と話そうが関係ないし、それに。レベッカ、あんたまさか、あいつを好きになったとか言いに来たわけじゃないわよね？まだ知り合ってから2日じゃない。だって男とこんなに話したことなんて今までなかったでしょ。レビー、ちょっと落ち着いてよ。大切な妹がどこの馬の骨ともわからない男に横取りされかけてんのよ。これが落ち着いていられるわけないでしょ。レビーが考えてるようなものじゃないって。ほんと恋愛脳なんだから。私が恋愛脳？恋愛脳でしょ？私、レビーが普段どんな本を読んでるか知ってるんだから。あれは趣味の問題で、恋愛とは関係ないでしょうが。っていうか、色恋沙汰じゃないんだったら、話って何なのよ。現在に関してなんだけど。それだったら、店長も呼ぶ？店長には迷惑かけたくないの。私たちは、もう十分あの人に迷惑かけてると思うけどね。現在が、私を呼んでるの。あんた、また現在の声が聞こえたのね。今までに聞いた声と同じ。あれは悲しんでるだけじゃなくて、仲間を呼んでいる声だった。その呼んでいる仲間っていうのが、私なの。どうしてそう思うのよ。わからない。そんな感じがするの。その声があんたを呼んでるかどうかは、私には関係ない。あんたは私が守るわ。あんたは、ただ一人の妹なんだから。お姉ちゃん。にゃーにゃー。現在の声が。
い、店長と一緒に早くここから逃げて。現在が来るわ。また声が聞こえたの。ちょっとレベッカ、どこ行くの。バカなこと考えないでよ。待ちなさい。みんなの街を。あんた、あいつに命令できるの？わからない。でも、私の言葉がわかるみたい。レベッカ！あの子、すごく怒ってる。落ち着かせた方がいいのかな？そんなことできるの？猫に餌やってたら急にいなくなって、探しに来てみればバカ姉妹が揃って悲劇のヒロイン気取りとか。死にたいんだったら自殺にしてよ。私まで巻き込まないで。千秋さん。千秋でいいってば。さん付けするのは私を嫌ってるやつと私が嫌ってるやつだけ。分かった。早く、また襲ってくるわよ。うん。俺に任せろ。あんた、いいところで来るわね。スタリー、よくやったね、のぞきまくん。ここからは私の出番ね。よーく目を見開いて私の活躍を見ててよ。